しなみを乱す。かの者に力を。かの者に力を。
の者に力を。強くならない。バルガス将軍。将軍、なんのその傷ではすまん。承知しやした。
ちを癒すたまえ。かの者に力を。やるわね。バルガス将軍。やるな小僧。今度会った時が貴様らの最後だと思え。みんな無事か。なんとか生きてる。しかし、ありがとう。ってことは、そういえば、このティアラは、せっかくなので、私は、俺の剣のそうです。光のそうか。帝国がある。ところで、リアナ。エルウィン殿、帝国軍がリアナ殿を狙っている。彼の言う通りです。お願い、エルヴィン。リアナ。ありがとう、エルヴィン。さあ、それでは、聖地レーテルへ向かいましょう。俺が頑張らなくっちゃな。聖地レーテルの神殿。そこは高い山に囲まれた深い森の中に